こんにちは。大阪市にある引き算レシピで作るお菓子教室ひすなずた大下です。今日は、ホイッパーの大きさについてお話ししたいと思います。お菓子の道具を買うぞと、道具屋筋などに行った時にですね、サイズがたくさん並んでいるかと思います。業務用ですので値段もそんなに安くなくて、悩まれるかと思います。そこでどの大きさがおすすめかというのをお知らせしたいです。まずホイッパーの大きさを決めるということは、どのボールの大きさを使うかということが大事です。ボールの大きさを決めるには、どの大きさのケーキを作るかということになります。私は一般家庭のお菓子を作る教室ですので、直径15から18センチのお菓子を作ることを目的に道具を揃えています。そうなるとボールはこれがおすすめですね。直径11、15、18、21を揃えています。でこうなるとですね、例えば直径、混ぜるということ、直径18、21でしたら、私はホイッパーですね、このホイッパーをお気に入りで使っています。長さが24センチ程度、号数が8号というのを使っています。そして、この小さい直径11センチでも混ぜることがあります。これはこういう、これは100均のホイッパーでこれを使っています。よかったら、これを参考にまた買ってみてください。ありがとうございます。